こんにちは、アルです。さあ今日はこちらの依頼について調べていきましょう。じゃじゃん。ハイチュウ食べたいときあるよね。さん、あるね。ありがとうございます。先輩キャノンの横にあるマーク、過去人間界でいう危険ドクロマークってイカになってますよね。え、そうなん。ちょっとこれは知らんかったな。行ってみよう。さあそろそろ姫ちゃん降りてくるかな。先輩キャノンの横にってことよね。 OK。 お、来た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 。姫ちゃん降りてきて、メガホンの横に書いてあるってことだと思うよね。あ、そうか、メガホン取らんねえダメなんだ。サバル、はーい、取ります。突撃。よし、どこだどこだ。あ、うん、どれ、うん、あ、これか。あ、なっとるなっとるよ。ほんとだこれうわー、かっこいい。サンキュー姫、めちゃめちゃビカビカしちゃう。あったね、あの頭がなんか三角形だったもんね。頭が三角形っていうことはイカっていうことですもんね。スメーシーワールドのトイレのマークと一緒。はい、これがちなみにスメーシーワールドにあるトイレのマークですね。頭三角でしょう頭三角ってことはイカってことだよな。男子女子四角いんだよな。四角じゃない、三角だねオッケー。切り身魚くんにっこり、うん。じゃじゃん、青友さん、ありがとうございます。アルさん、小ネタ気づきました。受け身あるじゃないですか。受け身をした後に若干足が速くなる気がします。調査してください。過去違ったら自分の目がおかしいかも。これはどうなんだろう。スーパージャンプして。どうかな。どうしたらいいかな。あ、そうか、そうか。ここで、スーパージャンプ&着地をして、で向こうのイカにつくまでの、ちょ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 、あれ確かになんか今早かった気がするな。早いよね。うん、遅くなった。いやこれ早いぞ絶対。ちょっと調べてみよう。極秘情報網でちょっと調べてみますね。これ早くなるな。受け身。すごい。そんなことあんの？これだな。受け身術。スーパージャンプ着地時にスティックを倒しておくと着地と同時に前転します。こんだけしか書いてないね。他はでも絶対早かったよな、あれ。はい、極秘情報網で調べるとこんなことが書いてありましたよ。受け身術を発動すると任意の方向に高速で転がり、3秒間だけ、人速、イカ速、相手インク軽減、影響軽減のギアパワーが、効果が付与されます。だって。メイン3個分。すげえ、3.0 つくってことか。すごい、知らんかった。これ知ってました？俺だけかな？オッケー。じゃじゃん、スカイかっこイービルカさん、ありがとうございます。アルさん、小ネタです。ヒーローモードのローラーの縦振りをやってインクが飛び散るとき武器を選べると、てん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 、調査お願いします。いつも見てます。これ武器を変えるとってことよね、多分ね。オッケー、どうなるんじゃろう。縦振りで飛び散るときに変えると、ん、この瞬間かな。この時、どうなんだ。これは早いか。ほい、これ飛び散っとんかな。ほっ、今か。
ふっ、これいいタイミングだと思うよ。シュッ。ふっ。お、これめちゃめちゃいいタイミングじゃん。スッ。お。ああ、マジ出る瞬間か。これ出とるかな、ちょっと。バケツにしてみよう。チェン。え？そんなに長く飛ばんってことかね。この。いや、結構出てんな。え？チュン。これ出たな。出てますね。なんだろう。チャージャーにしたらなんか釣り竿みたいな感じになるね。シュッ。シュッ。わかんないなぁ。点点点の部分がわかりませんでした。スカイさん、もしよろしければコメントで補足をお願いします。さーて、次行ってみよう。じゃじゃん。つむぎさん、ありがとうございます。アルさん、編集お疲れ様です。質問なんですが、アルさんってジャイロでやってるじゃないですか。私はスティック操作でやってるんですよね。過去ジャイロオフ。周りを見渡しても、ジャイロでやっている子ばっかりなんですけど、スティック操作ってそんなに難しいんですか？過去私は逆にジャイロの方が難しいと思ってます。拾ってくれると嬉しい。過去切実。ということなんですが、そうなんですよ。僕は普段ジャイロでやってるんで、スティックが難しいんですよ。で、つぐみさんは、普段スティックでやってるんで、ジャイロが難しいって思うんですよね。なので、この僕が今からやるジャイロオフオクトっていう企画が成り立ってるんですよね。僕がジャイロを慣れてるんで、慣れてないスティックでやるオクトエクスパンションが、まあ、縛りプレイの一種になるわけなんですよ。なんで、つむぎさんから言うと、ジャイロオンオクトってやったら難しいじゃん。いつもジャイロ使ってないけ。そういうこと。普段使ってないことをやるよっていうこと。この手の質問ね、結構多かったんで、2万人ぐらいから来てたんで、ね、自分スティックでやってるんですけど、難しいですかみたいな多かったんで、僕が普段スティックを使ってないんで、難しいっていうことです。You understand? 行きましょう！ジャイロフォークトさあ、という感じで、ジャイロをオフにしてオクトをやる。これが僕の、楽しみになっております。さあ行ってみよう。ここだな。ここはあれだからなしか。お、C 路線全部クリアした。次 D か。これか。D は、こっから行ってみる？憎めないあいつと遠距離恋愛。小屋熊池駅。行ってみよう。ミサイル避けながら合輪。なんかね、500円に見えたよ、ここ。ちょっと待ってよ。ジャイロをオフにしよう。ジャイロオフ、オクサースタート。これでね。うわ、500円だ。地味に上がってきた。今までね、200円コースばっかりだったんですけど。あ、これね。ボム太郎からのミサイル太郎だな、これ。ミサイル太郎からのミサイルを避けながら。でもこれ攻撃線形、全然余裕なんじゃない？ここミサイル太郎に壊してもらうでしょ。おーい、あら。見失った？おいおい、ここだよ。これミサイル太郎ってここでしか出てこんかね。他出てくる？あ、なんか床が壊れるところにおったような気もするな。いくら取っとこうか。ピューン。よしよしよし。これ本当にね、ここめちゃめちゃ楽なんじゃない？ジャイロフォークト史上一番簡単かもしれん。歌うもん。じゃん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 。来た来た。これ隠れて。バレてるやん。ピューン。よし。これでバレてないよね。多分。あ、ピコーンって言ったね。これでバレるな。バレたけど、まあいいよ。ここをね。あれ？おい。あ、飛んできた。ピューン。よし。ちっちゃくしてもろております。ここでようやく武器が手に入ってね。ヒューン。オッケー。ヒューン。よし、じゃああいつをやりに行くか。トゥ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 ン。
オッケーですよ。あそこに。お、ブレるね。で、ボムもありますね、と。このボムを、おもろいやないか。ちょっと待って。こんなとこで、それはダメ。どころ、危ねえ。ああ、落ちたかと思った。よし、で、こっちに行こう。このタイミングで行けば、OK、ボム太郎。よし。ミサイル太郎に気づかれずに、ここに来れますと。ここまで来たらもう余裕よ。なぜなら？え、大丈夫？シューン、ドドドドドドン。たまねえ。やばい。うわぁ！潜っとこうね。あいつが、よし。まあ、スライドを使いたいね、どうせならね。よし。やばい！危ねえ。かっこよく避けた。どうなってるの。ターンカッター、あ、3機あるね。 OK、 ナイスナイス。チェリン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 。 OK、 よしだいぶ慣れてきたよね、私も。ジャイロにね、ジャイロじゃねえ、スティックにね、こうして。そう、一組さんが言ってたんです、喋りながらやるのが結構すごいって言ってた。あざすー。おお、やるね。OK。 そうね、確かに喋りながらゲームするってもう慣れたけど、喋りながらスティック操作しながらゲームするはまだ慣れてないもんね。 OK、 クリア。てててててんててんててんてん、ロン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 ロロンロン。もう一個ぐらいいけるんじゃないか。一発でクリアできたら、これいけるね。ここを、スティックの方がやりやすいんじゃない？ここなんか昨日のコメント中で、コツを教えてくださいっていうコメントがあったんですよ。これ、じゃあ今から見とってね。こうして、むず、ここ、チョン！あ、はあ、はあ、はあ、ららららら。ああいう感じです。ああいう感じでやれば、クリアできます。うわ、めちゃめちゃ動くな。ション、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 全然ダメだ。めっちゃ残ってるじゃん。ポーン。このひび割れのところに、尻尾が来た時に打つと、あれ、早いんだな。全然ダメだ。わかんない。ひび割れのところに、早いね。やべえ、あっという間にもう死にそう。ちょっと待ってよ。いつもね、このひび割れのところに来た時に撃って、飛び降りろ！爆発はされてないな。あれ、こんなむずかったっけ？ここかいね。あ、いけたな。OK。 こういう感じです。でででででれで。OK。 今日もご視聴ありがとうございます。みんなコメントありがとうね。全部読んでますんで、ぜひコメントどしどしください。ませませ。OK。あとね、チャンネル登録者数も、ね、あれですね。あと、最近ちょっと新しい目標ができまして、新しい目標は、Rgames2.0。総再生回数1億回目指しましょう。今ね、8000万回ぐらい。でもすごいよね、8000万回って。見たことない。あと2000万回再生させていただければ、1億夢の大台に乗るっていうところに気づいたんでね。
だいたい1ヶ月200万再生あるかどうかぐらいに今落ち着いてるんですよ。ってことは10ヶ月かかるのか。いやーでも1人2億回再生してくれれば1日で終わるのか。よし、じゃあみんな僕の過去動画も見漁ってください。そして1億回みんなで目指しましょう。お願いします。じゃねー、バイバーイ。